たしました。今日も自宅東海ご利用いただきましてありがとうございます。快速大垣行きです。オレンジ宮岐阜、西岐阜、穂積、静岡の順に停車してまいります。通車6両で運転しております。車内禁煙です。ベラの設備した前の車両でございます。お客様にお願いいたします。列車発車間際の駆け込み乗車大変危険です。おやめいただきますようご協力お願いいたします。携帯電話のご使用はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑にならないようお願いいたします。急性石油付近では混雑時電源をお切りいただきますようご協力お願いいたします。引き続き車内への危険物の持ち込みは禁止されております。車内で不審なものや故意に置き付きの場合や迷惑行為を受けたり見かけられたときは少々または係員までお知らせください。また緊急する場合には車内の SOS 表示の認証ボタンを押して乗務員までお知らせください。車内証ボタンを押されますと列車急停車いたします。ご注意ください。各車両前寄りには優先席がございます。お年寄りの方やお体がご不自由な方、ヘルプマークをお持ちの方、妊娠されている方や小さなお子様を連れのお客様に寄せ譲りいただきますようご協力や思いやりの声掛けをお願いいたします。担当いたします乗務員は運転手、杉車掌などで終点大垣までお案内いたします。ご乗車ありがとうございます。今、終わり一宮です。It's either a big play, but the whole is the next stop is 終わり一宮。
ご視聴ありがとうございました。まもなく終わり一宮です。出口左側です。ドアから手を離してお待ちください。系列線は乗り換えです。終わり一宮出ますと、次は岐阜に停まります。With arrival to Arichnomiya, please ensure for the method line. ご視聴ありがとうございます。新快速の大垣駅です。次は岐阜です。The next stop is 岐阜。
ご乗車ありがとうございました。まもなく岐阜です。内右側です。のから手を離してお待ちください。高山線お乗り換えです。お乗り換えのご案内いたします。高山線普通列車高山行き11時45分発乗り場3番線です。特急北9号高山行き12時5分発乗り場4番線です。この写真快速大垣行きです。気泡出ますと西岐阜、細見市、手巻の順に各駅に停まります。ブースアライバート岐阜、プリチェンシアボザ高山ライン。車内にお忘れ物ございませんようご注意ください。岐阜です。本当に。追加が